皆さん、こんにちは。本当にですね、暑い日が続いております。猛暑日をですね、また語りたいと思うんですけど、今日ですね、鳥取県で 39.3 度。高いですね。もう高すぎ、瞬殺ですよ。本当に高すぎて。ねえ。本当に高いですよ。本当に高い。高い高い。で、猛暑日っていうと僕はですね、2012、3年からもすっぽんぽんで裸で、もう部屋中駆けまぐってね、ベランダの網戸を開けて、ね。2012年からロンドンオリンピックの開会式見ながらね、スコーンチーズ味を食べながらね、全裸になって。でも今クーラーはちゃんと使ってるんで、大丈夫です。でももうね、関東は本当にもうあっちの関西も暑いから、暑いぞなんとかなんて言ってられないですよね、もうね。2013年だったっけ？ 2 年、3年か。いや、高知県四万十市で41度がありましたから、ね、もう完全に抜かれて、で、それまで最高記録を持ってたのが山形県ですね。はい。40度以上。40点何度っていうのを持ってまして、夏はかき氷とかアイスとかブラックサンドアイス僕大好きなんですけど食べたくなってね。で、チョコレートとか甘いものも食べたくなってね。本当にあれですよね、猛暑は。で、35度を超えると猛暑で、30度を超えると真夏日でしたっけ？で、僕は40度を超えたら灼熱日っていうのを作ってね、今僕の中で葛藤してますけど。1994年とか暑かったね。僕、渇水って覚えてて、僕が幼稚園の時、お祭りの屋台のみこしの前でみんなで写真撮って、先生もいて。あの時ね、まあ、氷室京介の曲とか、ね、米米 CLUB とか聞くと、青空のね、蒸し暑いなんか蜃気楼がね、蘇ってきますけど。あの時は全国的に暑かった。浜松も暑かったし、兵庫県も暑かったし、山形だって。全国がね、もう、猛暑日、普通に38、9は当たり前のね、年でしたね。はい。全国的に暑かったんですよ。全体が。2007年とか2010年とかは、もう暑かったですけど、1994年は僕は一番印象に残ってますね。平成8年、平成6年か。忍者戦隊かくれんじゃがやってた時ですね。はい。忍者レッド、サスケなんつってね、動物園で友達2人と写真撮りまして、ゴーカートなんか乗ってたんです。帽子かぶって。群馬県のね、公園に行ってたみたいですね、幼稚園の時は。でも8月の今日、6日で、甲子園もね、8日に延期になりましたけど、台風が今来てるんですね、あっちの方、5号だっけ。ね、あっちの方大雨ですね、九州はね。氾濫なんかしてしまって。でも、クーラーつけててね、クーラーつけてても、除湿にしちゃうとやっぱ暑くなっちゃうね。本当もうね、去年より夏って感じなくなりました。なんかだんだん年取ってくると、なんか夏もだんだん慣れてきて、一年一年ほら経験してるから、あ、また夏が来たみたいな感じでね。やっぱ時間が過ぎるのが早いですね。8月ももうあっという間でした。ですよ、もう。もうそろそろ9月になるって考えですから、ね、皆さんはお盆休みとかってあると思うんですけど、僕はお盆休みはいつも、ガードレールのとこに出て、ナスをこう、ナスとキュウリを植え付けて、なんか馬みたいな変な、形の人形を作って備えます。迎え盆、送り盆ってあるじゃないですかね。だからなんだろうな、セミも鳴いてるし、ほんと夏って感じだね。高校野球が始まるとほんと夏って感じするね。夏、誰もが戻りたくなるシーズン。心地いい感じがいいなでいいね。それから僕は何でもしますが。
実際35度超えててもコンクリートのアスファルトの気温をね、この金魚をこう金魚の水槽の中に入れるとチャポンって温度計みたいなメーターで測ると、実際もう40度超えてるんですね、ほとんどね、はい、最高のところがもう50度以上鉄板みたいな感じになっちゃってる。その上で目玉焼き焼けるよとかね、うん、あれ昔は僕なんか小学校の時はそんなに暑くなかったよ、うん、僕らの親世代もそう言ってますけど、こんなに極端に暑くなったり寒くなったりする、やっぱり最近温暖化だなって、みんなヒートアイランド現象とかね、国語の教科書で習いましたけど、もう全体がもう青とか赤い線でブワーってもうなんか、うん、背景は スコープみたいな感じで、なんか体温スコープみたいなのあるじゃないですか、体の温度がこう赤くなってるな、あーここ赤くなってるとか、そういう感じ測るやつみたい。まあ夏はね、もう夏嫌い、夏苦手だよ、汗かくし、もう外出たくないもん夏は。よくみんなテーマパークとか行けると思うよね。まあ、子供さんがいるところはしょうがないけど。ねえ、しかも、もみくちゃでなんかこう、ガヤガヤしてるところとか、暑苦しい。うん。僕の、デブの僕なんか行ったら多分ね、暑がられて、迷惑だと思うんですよね。暑がられるよ、絶対。あんなとこ行ったら。まあなんか公園の中央になんか噴水みたいなのがあったらね、そこにわーって飛び込みたいですけど、子供じゃないんだからね。